はい、TSK です。はい、ドラクエ11やっていきます。今回はちょっとスキルポイント溜まってきたので、まあまだ序盤なんで全然なんですが、スキルパネルをまあ4人仲間になったということで見ていきたいと思います。でまず勇者から、まあみんな多分知ってると思うんですけど、一応紹介で、まあ、火炎斬りで回心率アップ、ソードガードで、こっち行くと攻撃力アップで、メタル斬り、あ、メタル斬り取っときたいですね。この後メタル系出るん で、ここはハテナ、で総力人数の攻撃力アップ、ドラゴン斬りで、ここ多分ここの周りのものを全部取るとこれゲットできますよっていうハテナマスですね。周りの4つのスキルって書いてあるんで、あ、全部取らなくていいですね、まあ、5つあるけど1、2、3、4、5、ここのうちの4つ取れば OK って感じなので、もしまあ序盤いらないなっていうのがあったら無視して、まあ、取っていく感じですね。で次、こっち上の方行くとまた攻撃力アップ、配信アップで、ここでギガスラッシュが手に入る感じですね。で早草切り、ギガスラッシュ欲しいな。でまたここも、ここは全部取んないといけないみたいなんで、まあ多分こっち側取って、こっち側取ってでやっていくと、まあスムーズではあるのかなって感じですよね。まあ欲しいスキルあったらあれなんですけど、まあ、こっちとかね欲しい人はそっち行ってからでもいいと思うんですが、っていう感じになってます。こっちが片手剣で、体剣、両手剣ですね。両手剣の方行くと、まあ同じ感じで、こっち15もアップするんだな、強いな。10アップ、分回しで、まあこの中から取るとまたこの秘密のパネル、まあ、秘密が気になるな、早めに取っていきたいですが。でこっちはギガグレードがもらえると、ギガスラッシュが片手、両手の時はギガグレードですね。で力がアップと、かなり攻撃力上がるな。でまあ両方取ると、まあこの秘密のスキルと両方取ると、この3つ何か多分すごい強いのが、またここはギガなんとかだな多分なって気がするんですが、はい、っていう感じになってます。でまあここから、ここまで片手剣で、ここまでかで、ここはもう剣心っていうスキルの方になってるみたいですね。ここはこの上部分ですね。うん、多分この上の部分に関しては両方使えるのかな。でスタート地点ここなんで、ここから進んでいくって感じですよ。で下が勇者のスキル、まあここ序盤で結構早めに取れるんで、まあ、取ってもいいんじゃないかなって気もしますし、俺はメタル斬りも気になるんで、まあ、デインは取っておきたいですね。デインは取っておきたいが、難しいなっていう感じになっております。はい、これはメタル斬りかな最初取りたいの。なのでこっちを4つ取って、4つ取れるかな、4+10+、全然取れない全然取れないっていう感じになっております。じゃあ次行きましょう。はい、カミュですね。カミュスキル多いなって感じなんですが、見ていくと、まあ、こっちが片手剣、上が神業っすね。でまあ神業と片手剣両方うまく、なんかこっちはこっち、まあ、組み合わせて取るといいかもしれない。ブーメラン取ってる人はこっちでやると、まあいい技は探検、あ、ブーメラン探検なんだ、なるほど。あ、確かにまあブーメラン探検使えますね。と組み合わせで神業と片手剣組み合わせてって感じですね。でこっちはなんか塞がってるので、まあ進んでいくと取れるようになってくるのかなって感じですね。内容が全くわからない感じになってます。はい、そして、まあ、ブーメランの方も多分かなり上位のスキルだと思うんですが、こういう風になっております。
はい、今4つあってさらに隠しスキルがついているので神結構強いのかな、もしかしてっていう感じですね。スキルが溜まっていくとかなり強いかもしれません。で次がベロニカですね。神秘密が多いからな。ベロニカは割とシンプルな感じで魔法系ですね、全部。あ、これは杖なんですけど、杖で、まあ、祝福の杖で回復できるようになったりとか、そうですね、魔法に関する技、杖、こっちは。こっちが無知。すごく無知使えるから、まあ、バーバラみたいな感じですかね。こういう評価があって、愛の無知。で、秘密技。で、下が魔法の関連なので、ベロニカはまあやりやすいかな。まずまあ魔法を取りたいですね。魔法全部取ってこっち行って、あの回復できるようにするとだいぶベロニカ使いやすいかもしれないですが、はい、という感じになってます。3つですね。少ない。増えるのか。これ増えないですよね、多分。増える人は多分神みたいにこうなってるはずなんで、何かまあ少なめのスキルです。で、セイニャ回復役っぽかったんですが、はい、キラキラボーン、キラキラパワーで悪い役からお前一人を守る。おお、なるほど。あれ、回復力アップしてるとか、まあ回復に特化したキャラですね。回復は早めに一回、でもスティックが必要なのか。で、槍スキル。槍を使えるんですね。やっぱ僧侶だからか。僧侶だから槍が強い感じですね。変色あるのかな。変色ないよね。わかんない。変色あったらスキルいらなくなっちゃうね。どうなんだろう。どういう兼ね合いになってるのかわかりませんが。はい。という感じですね。こっちは盾ごとなので、まあ、武器関係なしですね。雷鳴の旋律、風の旋律、MP。で、この秘密のが強いといいですね。って感じで、まあ、この2人は、セイニャとベロニカは似てるような感じになってて、まあ、神はなんか、すごい多いんで、強い、かなり重要キャラ。気がしますが、あと勇者ですね。勇者より多いんじゃないっていう感じなので、まあ、スキルがかなり重要になってくる感じかと思います。というわけで、まあ、4人しかまだキャラいないし、まあ、ハテナも全然解放できてないんですが、まあ、こちらのスキルも、家事同様ちょっと更新ごとにちょっと見ていけたらなと思いますので、また次回の動画も見ていただけると嬉しいです。はい、この動画がいいと思った方、ぜひチャンネル登録と高評価お願いいたします。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。